顔でかって思った今一瞬。あれでかさな、これ器のでかさ。まあ器でかいやつは仕事辞めてパチンコで生活しない。なんてなんてドヤさんがまたよろしくって。ドヤさんって誰？ああ、翔太、オッケー。めっちゃ久しぶりやな。え、だから、え、ちょっと待って、普通に髪型変わってなんか爽やかになってるやん。いやいや、待って待って、元から爽やかなんですけど、僕。すいません。すいません。爽やかな人の視聴者が今？え、視聴者？ね、はい、これ見間違いだったらあれだけど、70から0、1個引いた感じだな。70、あ、な、あ、わかりやすい。うん。うん、いや、引いたじゃなくて、取った感じですね。うん、取っちゃう、そんな乱暴なことしないでよ、うん、だって70から0を引くと70だから、うん、日本語ちょっと使い方間違えたらダメだわ。そんな、そんななんか、え、お、うん、え、大人の人だ、大人でなんか考え方はね、なんか応募みたいな。いや、俺らお互い30歳だったっけ。そういえば谷氏も30歳だったっけ、うん、そうだよ。うん、大人にならないと、いつまでも子供のままでいっちゃダメだ。ピーターパンじゃないんだから。ちょっと待って、すごいすごいちゃんとしてる、ちゃんとしてる意見いただいたよ。ちゃんとしてる意見をいただいたお。なにお前、ちゃんと喋るな敬語で。行くぞ。4人集まれ。向こうは視聴者一桁だぞ。翔太も。いや待って、ただ今二桁になった。よかったね。俺の視聴者がそっち行ったのかもしれん。ゆうこばらむな。ありがとうございます。すいません。俺今日一回も勝ててないからな、ちなみに。谷氏には勝とうと思ってきてるから、そうやねん。ずっと負けてんねん、さっきから。で、逆にじゃあ、勝てると思ってる俺に負けたときすごいってことだよね。うるさいね。あーにゃばらむな。勝ってから言うよ、じゃあ。はい、あと一人、あと一人頼む。お、みんな寝てんのか。あ、全然だ、あかんわ。全然だ、こっち。おお、やばい、全然だ。やる気だって、プリピオ間に合ってない、ばらむな。やばいやばい、久しぶり。頑張れって。腹立つわ。はいはい。ぴったりないやん、お互いに。え、サムは。え、そっちもできなかったの？なあ。みんなが一桁チャンネルやから油断したんや。うん。もうまろねんけど。いやいやいや、これじゃあんじゃないの？これちょっとあんじゃないの？翔太、宝箱センキューな。ナイス。これあんじゃないの？これ。もしかして。いや、え、ちょ、谷君最近もう何してたん？ずっと。配信も全然してなかったよね。じゃあ配信、一時は、先々週かな？一週間ぐらいは、ガチめに、SNS に触れない期間を作ろうと思ったの。何のためにそれ？動画とか配信とかやってもちょっとなんかネタを考えないととか数字ちょっとどうやって伸びるかなみたいなのを考えたらきりなかったから、ちょっと一回頭を休ませよう期間みたいな。え、でいろいろ一週間考えた結果視聴者が一桁。ああ、そうだよ、そうだよ。あ、いやけどさ、こっからまたね、逆転できるかもしれないから諦めた。そうだよ、まだこっからだから人生って。あ、すごい、ビッグフェイス。ビッグフェイスっていじめられたんだけど。え、けど、お前、え、谷氏、だ、就職はまだパチンコで生活してんの？いや、パチンコは、遊びっていう気分転換で言ってるだけ。え、だから、仕事は？仕事はね、まあまあまあ、まあ、Thank you!仕事はまあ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 、まあ落ち着けって。落ち着こうって、ポンって。お前が落ち着けや。え？お前が落ち着けや。そういう意味でね、そういう意味で落ち着けってことね。どういうことやねん。え、ゆうこ、パンダ、ハフ。今日一回だけやぞ。仕事どうすんねん、だから、うん。仕事はだからまあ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 、一回ね、ステイしとこ。一回ステイしとこ。仕事はさ。おい、かっこつけんなって、お前。ステイとかお前言うな。先延ばしにしてるだけだろ、就活を。うん。まあ、今年度中は一回ステイしとこうよ。お金大丈夫なの？一人暮らしでしょ、だって。そうだよ。借金か。ゆうこ、いや、借金はないよ。もう何だったら全部解消あった。お、すげえすげえすげえ。貯金は。貯金だ。それでなんとかちょっとひもじく生活してんのよ。100万以上あるかないか言ってみろ。100万以上ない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 。やばいぞ、ほんまに。そうなのよ。頑張ろう、マジで。絶対頑張ろう。絶対頑張ろう。約束だ。絶対約束。いや、俺、じゃあ、お前が約束しろよ。うん、任せてほしい、マジ。任した結果、まだ仕事できてないやん。今年度は、一回ステイよ、ステイ。就活コンサルタントみたいになってんね、俺。うん、いやいや、いつまでステイしとってもあかんで。あと3ヶ月や、頑張って働け。残り15秒だ。まあ、そりゃそう。そりゃそう、うん、本当に。そりゃそうだ。さあ、残り10秒だ、頼む。あ、ダンベル天気、さあ、
残り10秒。パチンコやってるやつに負けたら、やばいぞ。わあ、よし、ペアナイス。うわ、楽しんでるか。そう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 すごいいい感じのせ、いい感じのね、まあ、皆さんの思いと思い。ここで負けた方が展開的には面白かったかもしれんな。もう一回。展開はね。展開はそう。うん。まあけどこれが、谷潤のちょっとした運のなさだったのかもしれないね。うん。ここで勝っとったら次つながっとったよ。うん。いやだから今回、偶然これで負けたのかもしれないね。うん。もしかしたら、ね、今回だけ偶然。じゃあ、偶然よ。今、偶然、たまたま仕事がないっていうことやな。まあそうだね。谷さん、まあ、日本一のね言い訳のプロです。プロ言い訳プレイヤーですね。うん、はい、じゃあ、ね、ありがとうございます。はい、お前なんか全然落ちちゃったな。感謝してないね、お前。待っとけ。うわ、38に下がった。やべえ、谷俊とやってると38に下がった。やばい。はい、翔太ありがとう。高橋さんありがとうね。はい、そして、ゆうこもありがとう。アーニャもありがとう。プリピオもみんなまといて。うんわ。というわけで、おわ、谷俊よ。俺はもう今な、38位。熊本のスー&ボー、Thank you、高橋とも、もエビテピピリョヘ、Thank you! あ、翔太ありがとうな。というわけで、まあ、本当はね、もうちょっとタリシュンと喋りたかったんだけど、俺もその最高順位を更新しなきゃいけないという、まあみんなからのその期待を背負ってるんで、まあまた配信してから一緒にコラボしてやるよ。ありがとう。上からだけど、でも確かに負けてるから、ありがとう。ミシェル頑張れ。ほな。